わさぷすみんな、どうも、ギフライターともです。遊戯王ラッシュデュエル、通常モンスタークイズ。いやー、始まりました。遊戯王ラッシュデュエル通常モンスタークイズのお時間です。名前だけ聞けばなんとなくわかると思うんですけど、通常モンスターのフレーバーテキスト、いわゆる効果モンスターでいう効果書いてあるところね。そこを読んでもらって、僕がそのモンスター名を当てるという感じでクイズを出してもらおうと思います。フレーバーテキスト僕もちゃんと読んでないんで、あんまりわかんないんですよ。なので今回は段を絞って、1、2、3段。まあ、計10問出してもらいます。まあでも普通にやっても問題ないんで、はい。ちょっと難易度的に難かったら、はい。って渡すんで、はい、それでもわからんかったら、はい。そのモンスターを売却もしくは、はい。持ってなければ、マジで事前に打ち合わせしたんでやはりね、ラッシュデュエル系の動画を出してる上でそのモンスターがわからんってなるともうこれは一大事、うん、なので持ってなければ購入、持っていれば売却ということで罰ゲーム10問本気で1問だけ間違えて、うん、それだけ売りに行くのめっちゃ恥ずかしい確かに確かにじゃあ早速やっていきましょう。1問はい。神の加護を拒んだ獣。早押しこれ。まだ終わってないよ。誰とも戦ってないぞ。まだ終わってないよ。いやでもね、分かったところで、オスは。イニシエの守り神。はい、ちゃいます。え、違うの？間違えた。もうグダグダ。グダグダ。え、ちょっと待って、違うんや。もう一回いくよ。はい。神の加護を拒んだ獣。はい。平穏はないが、自由はあった。うわ、名前わかんねえ。光の、悪魔の、レベル2ぐらいのやつやろ、確か。モンハンで言うと、うん、正気の谷におるやつ。うん、わかんない。ちなみに、光悪魔レベル2はアップル。そうやろ、うん、ちょっとね、名前がね、マジで出てこんのよね。イラストも出てきとる、獣で。イラストの、ポーズ、あっとったらいいよ。あー。ちょっと違う。ちょっと違うな。違う？ガローズ。ガローズ。わからん、もうこれはね。まあ正解は、うん、コロガリウムで。ガリウム？ガリウム。うわぁ、そうやった気がする。まあでもこれはね、スポーツマンシップに乗っ取って、これはちょっと不正解で。いきます、2問。第2問。相手の目を見て話すのが苦手な女の子。仲間たちと真実の愛を追い求めている。通常モンスターめちゃめちゃ難易度高いね。ちょっと難かったかな。これ視聴者の方もね、ぜひ一緒に考えてみてください。早押しで。僕と勝負っていう感じで。いや、マジでむずい。キャンディー。あー、キャンディーだって違うやん。真実の愛？いやー、ヒント、属性。光属性。光サイキックかな、じゃあやっぱ。光の悪魔ですね。ロイヤルデモンズグルーピーだ。よーし、よしよしよし。よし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 。いや、やっぱヒントまで言ってまうとな、ちょっと恥ずかしいね、でも。でもちょっとこれむずいね。むずかった。これむずい。なんか、悪魔感ない？めっちゃサイキックとか天使系の名前だったもんね。じゃあ、3問目。相手をギリギリと締め上げて、封印を施す力を持つ。あ！第1弾の、光の、確か、天使の、なんかのね、パロディーなんて、確か、OCG の、謎の手錠。封印の枷。惜しい！ええ、惜しい！惜しい！マジ惜しい。封印の手錠。あ、もう違う。封印の鎖。あれ、あれ。よしよしよし。ちょうどいい、ちょうどいい。ええ、ね、問題や、これ。いい難易度。第4問。はい。月に住む魔法使い。月の持つ魔力で相手を魅了する。月に住む魔法使い。月に住む魔法使い、ドリアード。まあそんなわけないよね、地属性やしない月に住む魔法使い、うわめっちゃなんか、あ、ラムーン。お、正解。うわ俺 あいつ勝手になんか水族とかやと思ってた。あ、確かにね。そうか、あれラムーン魔法使いか、うん、ゴレウェイのやつやっけ。ゴレウェイ、ゴレウェイ。うわ、第5問、はい。ドラゴンから派生した獣人種かな。ドラゴン族の中では小型で俊敏性かな、うん、わかんない、ごめん違ったらすいません、に優れ戦略性に富んでいる。竜の踊り子。ベビードラゴン。いやマジでわからんね。ヒント、大ヒント、風属性。ベビーティーレックス。恐竜やもんな。お前、名前のヒントむずいな。名前のヒントもむずい。何々兵。
あー、竜の先兵。違う。竜の憲兵。竜の傭兵。竜から離れた方がいい。風の竜兵。東の良平。いやー、宮野守。いやー、わからん。これはちょっとギブアップだな。リザード兵。あー、ほんとだ、そうや、あいつ。リザード兵、あれ、ドラゴンなの？ドラゴン。恐竜とか爬虫類じゃないの？爬虫類なのやけどね。うわー、マジか。じゃあ、リザード兵全売りで。いやー、これ、全売りします。いやー、でもね、いい問題。ほんとに。第6問。はい。月並みな日常から飛び出した魔法使い、はい、月の持つ魔力でアッシーメッシーを虜にするガングロ原始カナゴはマブダチ。うわー、じゃあ水族やな。一瞬魔法使いと見せかけてガングロ原始カナンがマブダチってことは、待てよ。あ、わかった。ワンレンラムーン。おお、正解。よしよし、ラムーン系強いな。7問。7問目。ちょっと難しいかもしれん、これ。はい。下界に舞い降りたギター。奏でる音色は天使のように。いや、わかるよ、でも。マジで？エレキッス。エレギター。あ、エレンジェル。おお。よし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 。おお、すげえ。しゃー、これはファインプレイ。これはファインプレイ。これ絶対むずいと思ったのに。いや、あのね、そう。ロミンのストラクに再録されとって、うん、なんか結構多分トーナメント出とる人は、うん、あの聞き覚えがある、耳を見覚えがあるね。いや、面白い面白いじゃん。第8問目。第8問。はい。知らなくないかな。超能力を駆使してステージ衣装を作り出すデザイナー、頑固な性格で気に入らない。サイキックの光のレベル3ぐらいのやつ、うん、名前何芸あいつ何芸って。岐阜弁でもない方言。いや、なんか聞いたことあるんよね。なんとか、ワイルドテレポーター。いや、違います。全然違うよね、さすがに。いや、名前むずいと思う。いやー、わかるんやけどな。イラストとかまではね、出てくるんよ。うん。やけど、名前確かに見んよね、あんまり。多分これもロミンのサイキックデッキに再録されとって、うん、もうわかる人はわかる、うん。この時点で。それ多分さ、うーん、ふんふんやん。あ、そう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 。その前半だけ教えてくれ。前半は半分、半分売る。ライブドレス。半分売る。ライブドレスデザイナー。ライブドレス初めて聞いた。ライブドレスパフォーマー。ライブドレスサイキッカー。サイキックっぽくない、もしかして名前。超能力を駆使してステージ衣装を作り出すデザイナー、頑固な性格で気に入らない相手の依頼は受けない。ライブドレス頑固じゃん。ライブドレスデザイナー。惜しいな。ライブドレスメーカー。あ、ライブドレススタイリスト。いやー、違う。動画作る人とかもこういう言われ方すると思う。いや、もうそこまでいったらね、ライブドレスクリエイター。おー、うわー、もうさすがにね。あー、いや、ちょっとダメかな。でも難しいけど、でも半分答え聞いちゃったんで半分売ります。持ってるライブドレスクリエイターの半分売る。半分売る。もう半分売る。第9問。いきます。はい。風の吹くまま音のするまま飛ぶ鳥、その羽音は聞く人の心を映すとされ、あるものには美しい歌声、あるものには不吉な音に聞こえるという。ハウリングバード。お、よし。難しくなかった。いや、なんかそのね、それもサイキックに入っとる。ああ、そうですね。よしよし。サイキックはね。そう、もう再録されたのは結構やっぱ記憶が新しいね。いや、いいよ、いいよ。最後いきます。はい。老人からなけなしのドッグフードを巻き上げる犬。悪ぶった自分になっているが、大して信念を持たない犬。首をつながれた生活が昔はあんなに嫌だったのに、飼い主がいるだけでもう幸せだったと今頃になって思うのであった。何それ。そんな辛い過去を持ってる。あ、ワイルドブルドッグ。でもね、なんとなくそのシリーズはわかるね。あの獣戦士のシリーズやろ。でも使わへんよね、どうせそれみんな。使わんし、使わんし、こんなボロクソ書かれとるんやね。めちゃくちゃなこと書いてあるんですよ。だーライダイダイダロス。待って。いや、イラストやっぱ出るんですよね、そうやってテキスト聞くと。重機械、でもワイルドなんとかとかそんな感じするんやてな。
重機械ワイルド、ブルワイルドすらない重機械ブルドッグ意外と。いや違うか、このこいつが何に乗っとるかやね。えバイクとかじゃなかった、なんかバイクとかそっち系じゃなかった、車。あ、分かった、重機械ワイルドバギー。ああ違うか、でバギーやっとる、バギーやっとる、よしよし、重機械ふんバギー、バギーえ、あ重機械バギーブルドッグ当たる、え違うの、何や違うかえ、いや合っとると思ったんやけどな今。ちなみにイラストのブルドッグは合っとる、え、でもなブルドッグ以外重機械バギーブル、そっち行ったか、あー違う、あ重機械バギードッグ、はい、いやいや言われてみればいやむずかった、なるほどね。じゃあ、まあ、でもバギードッグも半分売ろうかじゃあバギードッグと、バギードッグとクリエイターは半分売ります、でガリウムは全売り、ガリウムとリザード兵かな、あそうリザード兵もや、リザード兵も全売り。じゃあだから10問中4問間違いか、いやでも意外といい塩梅本当に。いやでもねこの分からんぐらいがやっぱちょうど面白いね。いやということで、じゃあまた次回のフレーバーテキストクイズでお会いしましょうさよなら。